皆様こんにちは、ファンパスアートのいろはです。今日はパステルアートでターコイズのピアスを描いていきたいと思います。使用するのは100円ショップで売られていますこちらの18色入りのパステルです。この中から数色使って描いていきたいと思います。まずは型を作っていきます。型紙用の画用紙にピアスの本体と留め具の部分、それから光の下書きをしています。こちらをカッターで切り抜いて型を作っていきたいと思います。カッターで切り抜くことができましたので、こちらを使いやすいようにハサミでそれぞれカットしておきます。まずは背景から塗っていきたいと思います。こちらの黄色を茶こしを使って全体的に塗っていきます。コットンを四つ折りにして塗り広げていきます。さらに黄緑色を加えていきます。黄緑はところどころ強弱をつけて塗っています。背景が塗れましたのでピアスを描いていきたいと思います。まずはピアスの型を動かないようにテープで固定します。型の内側の色を消しゴムで白く消していきます。パレット用の白い紙の上に青緑と青色、水色を削っておきます。先ほど削った3色を使って型の内側に色を塗っていきます。続いてパステルの黒色を使って線を入れていきます。パステルの角を使って直接描き入れます。さらに先ほど、色を塗ったコットンで少し黒を押さえていきます。さらに消しゴムを使ってツヤを描き入れます。型を外すとこのような形です。続いて留め具部分を描いていきたいと思います。パレットにこちらの、カナリアという色ですが、薄いオレンジ色のような色を削って用意しておきます。金具の型を合わせて内側の色を消しゴムで消していきます。さらに先ほど削ったカナリアを塗っていきます。こちらの型も同じようにして内側の色を消してさらに塗り足していきます。ここまで描くことができましたら、もう一つ同じように数を増やしていきます。はい、右側にも同じようにして数を増やすことができました。続いて背景を描いていきます。最初に作ったこちらの光の型を使って好きなところの色を抜いていきます。型を合わせて内側の色を消しゴムで消していきます。小さな丸の型も使って同じようにして背景の色を抜いていきます。好きなところに型を合わせて光の数を増やしていきます。光の数を増やすことができましたら、色鉛筆を使って金具の部分や細部に色を描き足していきたいと思います。茶色や黄土色などを使って金具の細かい部分に色を入れていきます。金具の部分は今回パステルで最初に色をつけているんですが、直に色鉛筆で描いていただいてもいいと思います。黒色も少し足していきます。色鉛筆で色を塗り足すことができましたら、こちらピアスのターコイズの部分も少し色を足していきたいと思います。最後に白ペンでツヤを描き入れます。それでは周囲に貼ってあるテープを剥がしていきます。はい、これでターコイズのピアスの完成です。今回は色鉛筆を使って、細かい部分を描き加えています。
パステルで型を使って最初に金具の部分を描いていますが、こちらは色鉛筆の方が描きやすければ、細かい部分は色鉛筆で仕上げていただいていいと思います。光を描き入れる作業もとても楽しいですので、皆様ぜひチャレンジしてみてください。